はい、夢です。こんにちは、どうぞも。はい、今日ですね、東京ディズニーリゾートの総合予約サイト、ホームページですね。これがですね、全くつながらないというね、異常事態についてちょっと説明したいと思います。はい、ですね、9月の25日の16時からですね、東京ディズニーリゾートの予約総合サイトね、これがですね、もう全くつながらなくなって、ちょっとひどいんですよ。ずーっとですね、またにしてください、またつなげてくださいっていう、そういう表示がね、ずっと続いて、もうトップページすら入れないっていう今状態、今現在もそういう状態になってます。今この動画を撮ってるのが26日の夕方なんですけど、これ25日の16時からですね、もう24時間経ってるのに、未だにですね、トップページにすら入れず、もうずっともうこの状態なんですね。でこれ PC でもスマホでも、もうずっともうこの状態で、全くこれ入れません。今でもです。で、なんでこんなことになってしまったのかというとですね、これですね、9月の25日の16時からですね、これパークのね、レストランの予約がこれね、スタートしたんですよ。パーク、まあランドですね。ランドのレストランの予約が始まったもんだから、そのおかげで今ずっとこうなってます。で、これね、どういうことかっていうとですね、これね、来週オープンするこの大規模開発エリアのですね、あのガストンのレストランと、それからね、あのポップコーン専門店のビッグポップ、この2店がですね、これ、事前予約の対象レストランになってるんですね。でね、このガストのレストランっていうのはね、実はね、これね、カウンター形式のすごいカジュアルタイプのレストランで、まあ、例えるならですね、まあ、ヒューディ・ルイのね、グッタンカフェとか、あとはウッドチャックとか、まあ、C で言うとリフレスコスとかね、あとはなんだろう、ボイラールームとか、そういうような感じのね、結構ね、カジュアルな作りになってるんですけども、まあ、今回新オープンということで、これね、混雑回避っていうことで、今回はこの予約制になってるんですよね。で、ポップコーン専門店もそうで、まあ、所詮はポップコーンなので、カウンター式というかカジュアルなんだけど、やっぱこれもね、混雑回避っていうことで、今回はこの事前予約の、まあ、対象レストランになってるんですよね。で、これがですね、昨日の9月の25日に、この予約開始したんですけども、これがですね、対象期間が10月の25日までほぼ1ヶ月分の予約をね、一気に受付開始したもんだから、でですね、このランドの他のレストランなんかも一気に予約が集中して殺到して、でそれで繋がらなくなったんじゃないかと思われます。でね、実は僕もですね、来週2回ランドの方に行く計画を立てて、でもうね、ワンデーパスも買ってあってですね、で、これもう、そのガストンのレストランと、それからポップコーン専門店と、あとは10月の1日からですね、ダイヤモンドホッシュでもね、新しくディナーが始まるっていうことで、この3つのレストラン頑張って予約しようと思って、まあ、混雑ある程度、まあ、覚悟の上で、まあ、頑張ろうかと思って頑張ろうとしたんですけど、その昨日の16時に予約開始して、もうね、夜中もダメで、夜中の2時3時もダメ、朝の4時5時になってももうずっともね、トップページすら入れない状態なんですよ。いや、それでね、これちょっとあまりもひどくて、これね、思い出すのがですね、パークがね、長期休園から開催ね、開始した、7月の1日、パークチケット発売ありましたよね。1週間前かな、用意ドンで売りますよっていう、あの日もチケット発売初日、すごかったですよね。でもね、あの日もね、確かね、15時だっけな、15時にチケット販売始まって、でね、僕もね、てっぺん越えた24時、25時ぐらいに、ちょっとなんかね、買えそうな兆しが見えて、日付選択とかですね、カード決済ページまではちょこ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 行くようになって、で、結局ですね、夜中のね、2時半か3時ぐらいになんとかあの日、買えたんですよ。でね、今思えばね、それよりひどいんですよ。あの時はね、兆しが見えて、なんか軽くなってきたな、なんか買えそうだなっていうふうに、なんとなくね、手応えというかね、兆しはあったんだけど、今回はですね、
その前の日の16時にスタートして丸12時間経った朝4時になってもトップページすら入れないっていうね、もう壊滅的に今回ひどかったですね。いやー、それでですね、まあちょっと後から説明するんですけど、結局ですね、開けたその24時間後のですね、26日のお昼過ぎぐらいにですね、まあとある方法でようやくサイトにこれつながったんですよ。でつながったんですけども、結局ですね、僕がインパーク予定していた日のですね、来週2回行くんですけど、その2回ともですね、ガストンのレストラン、ポップコーン専門店、それからダイモンド報酬の新しいディナーショーと、まあ全て全滅でした。もうチーン終了でしたよ、もう。でそれでクソーと思って、じゃあだったら別日でもね行けるかもしれないと思って、じゃあ別日のチケットを探すかと思って、新しくですね、ワンデーチケットとか11時チケット、自助時チケットとかですね、このチケットの販売状況までは見れるんで、あ、じゃあこの日行けそうだな、じゃあこの日レストランも空いてたらレストランとパークチケットと、よし両方取ろうと思って、でやっぱりその予約のページに行くんですけど、やっぱり繋がらないんですよ。結局そのレストランの予約のところとですね、チケットの発売のところが繋がってるので、結局トップページにすら行けない、チケット買うのをトップページから何にもできないっていう、そういう状況に陥ってます。今現在 Now、 この今26日のこの夜でも、今でもそうなってます。なので今回ですよ、今回ですね、そのガストのレストランとかポップコーン専門店にね、興味がない人も今回これも大迷惑してるんですよ。例えばですよ、例えばホテル取りたい、ミラコスタの空き状況とか見たいね、もしくはバケパ取りたい、バケパ安いプランでスケジュールがね合うとこだったら興味あるんで、今のバケパのね売り行き状況とか見てみたいとか、あとはパークのチケット新規で欲しい人、もしくは日付変更したい人とかで、そのガストンのレストラン以外のとこ取りたい、例えばシェフミとか、あとクリパレのスイーツビュッフェとかで、そういう目的の人たちがですね、サイトにつながらなくて、これ今回ほんと困ってるんですよ。今 Now 現在もこれつながらなくて困ってます。これね、せめてこの目的別にですね、振り分けとかできないのかなと思って、トップページぐらいを生かしてほしいんですよね。これなんとかならんのかなと思って、でね、まあレストランですよ、ガストンのレストランとかはポップアップの選択で他のレストランとつながってるので、まあこれは仕方ないにしても、例えばパークチケットとかホテルとかバケパとかはね、なんかこの、ね、別ページに飛ばすとか、なんかこれね、あのリダイレクトさせるとかでなんとかできないのかよってところ思ってるんですよね。で今ですよ、パークのショップ、あのショップはですよ、ショップはこのボンボヤージュなんかのシステムを使ってるらしくて、これね、ショップはね、別サイトで運営してて、ちょっと分かりにくいんですけども、これ結果的に成功してるんですよね。分けてるから、ショップの予約はね、これ機能してるんですよね。でね、今回別のニュースで見たんですけど、このディズニーリゾートのこの電話の予約窓口がどうやら営業終了するとのことで、でサイトの予約、ウェブの予約になんか集約するそうなんですけど、これサイトの予約に振り切るんだったら、これほんとなんとかしてほしい。これひどくないですか今回。でね、これね、こうやってね、ウェブの予約にすることによって、なんかね、パークのオープンダッシュとかね、回避できててええやんって一瞬思えるんですけど、結局これですよ、パークのオープンダッシュが目に見えないだけで、これ結果的にこれね、起きてることは同じなんですよね。まあ、例えばですよ、例えばちょっと想像してみて、今 C のエントランスでゲートのところにみんな人がうじゃうじゃいると、でパークが8時に開きました、みんなそれってうわーっと走って、ミッキー広場リドアイルのショーを土線で見たいんだって人がもう超オープンダッシュでみんながうわーっと走ってるところ、誰か一人が転んで、でドタドタって将棋倒しが起きて、もうこのね、阿鼻叫喚の地獄絵図が今起きてると思って、エントランスで、でショーパレ関係ない人はおいおいおいって、ショーパレ全然興味ないのに、もうそういう人らもうね、巻き込まれて大迷惑みたいな、それがね、目に見えてないだけですごいストレスをこれ生んでるんですよ今。でそんな中ですよ、そんな中ですね、実はね、容量のいい人がね、ちゃっかりうまーくくぐり抜けて、
なんとか予約これできてるんですよ。これ実はですね、僕もこれ後から聞いたんですけども、このねインフォメーションじゃないや、このね予約のページにですね、トラベルバッグっていうのがあって、このねトラベルバッグっていうページを使うと、実はですね、この事前にパスポートチケットを持ってる人だけが見れるページがあって、そこ行くとですね、弾かれずにこれ予約ができるんですよ。なのでうまいことですね、それを知ってる人はね、上手にこれ予約がこれできてます。で、僕も実はですね、そのページの存在を翌日に教えてもらって、でそのページを使ってさあと思ってやってみたら、まあちょっと遅くて、まあ全部予約をまあ取られたんですよね。なのでね、まあ僕もですね、そのページをまあ教わった身だし、でね、これ黙ってても遅かれ早かれこれ公然の秘密としてもうね、あの広まっていくのは目に見えてるので、うん、だったらもうね自分で教えようと思って今これ教えてますけども、まあこういう情報はやっぱね均一化すべきだと思うし、でね、そのトラベルバッグっていうところがですね安定してるんですよね。でそのトラベルバッグが安定してるんだったらこれできるでしょうと思って、これなん本当なんとかしてほしい。これでですね、今回ねこのパークが臨時休園から開けて、これ何もかもが今回もうこれ事前予約になりましたよね。例えばレストランも事前予約、パークのチケットもこのね事前に日付を指定して予約で、リアルのショップも予約と、でもう何もかもが予約予約予約になって、でリアルでこれねもう並ばなくなりましたよね。ほぼ並ばないですよね今リアルで今ね。でこのアトラクションのパスも、あとそれからグリーティングなんかもこれもう抽選になってしまって、でリアルの抽選場とかもなくなり、でファストパス、リアルのファストパスもなくなって、もうねリアルの渋滞、リアルの行列っていうのがこれもほとんど今なくなってますよね。でまあこれですね、用意どんの早い者勝ちで、その賛否両論あるし、さっき言ったみたいにちゃっかりね容量いい人がまあ得をしてるんですけども、まあでもねこれはこれで仕方ないし、まあいいとこもやっぱりありますよね。やっぱりリアルで並ばなくていいし、でパークのレストランが事前にね1ヶ月前に自宅で予約できるっていうのは、これも昔を知る身からしたらもうこれありえないぐらいすごく進化してるので、すごくサービスっていう点ではすごく便利でいいんだけど、まあこれつながればの話なんですよね。これつながらなかったら意味がない。これでね、海外はねすごくしっかりしてて、海外はこのアトラクションとかショーのファストパスなんかが何ヶ月も前から家から予約ができるんですよね。でその辺やっぱり日本はまだちょっと遅れてるというか、まあちょっと環境が整ってないんですよ。だからね、さっきも言ったけど、その電話予約とかにねもう振り切るんだったら、もうウェブだホームページだっていうね振り切るんだったら、なんとかインフラっていうか便利にしてほしい、ストレスなくできるようにしてほしいですよね。でね、やっぱ本当ね、今言ったけど海外は本当に便利で、でこの間ね、去年ディズニーワールドにも行ったんですけど、ディズニーワールドのパークの中とかホテルもね Wi-Fi がすごい充実してて、しかも早いんですよ。でね、パークの中とかホテルからですね、 iPhone でもう YouTube で生配信して、遅延なくね、このこっちの日本の視聴者とフロリダで全く問題なくやり取りができるぐらいすごい快適だったんですよね。だからね、 IT に関してはかなり遅れてますよね。まあディズニーリゾートがじゃなくて日本全体がなのかもしれませんけどね。だからね、やっぱアメリカはやっぱりね、ガーファーとかマイクロソフトが生まれた国じゃないですか。ガーファーってGoogle、Apple、Facebook、Amazon か。はい。とかね、いわゆる IT 大国で、もう IT 革命の国なので、やっぱりアメリカはやっぱそういう点では最先端ですよね。なのでね、ちょっとなんとか見習ってほしいし、快適な環境をね、ちょっと作ってほしいと思うんですよ。でまあね、多分ね、開発費とかね、お金がかかるからだと思うんですよ、その補強するのってね。で、今やっぱりね、パークちょっとね、お金なくてね、経営ピンチだと思うんですけども、まあでもね、かといって、こんな風だと、みんなの気持ちも冷めて、萎えてしまうので、
今回の件でもういやーやめたって言って冷め、ね、降りてる人とか冷めてる人とかもうがっかりしてる人とかいると思うんですよね。だからこれはちょっとねなんとかせなあかんと思いますよ本当に。はい、今日の雑談は以上になります。で、まあまとめますと、このウェブの方でねなんか予約開始っていうウェブは全然いいんですけども、このね24時間経っても夜中の3時4時5時になってもお目当てのページにたどり着けない、トップページにすら行けないっていうのはこれもね明らかに異常事態なんで、ほんとここねなんとかしてほしい。まずそれ、それと人気のレストランは初日に予約が殺到して取れないっていうのは、まあ、そこは仕方ない、そこはまあしょうがないよね、そこはしょうがないんだけど、これね関係ない人まで巻き込まれているのはね、これはなんとかした方がいいと思いますよ。本当になんとかページ構成とかこれ考えてくれませんかね。このホテルの予約とかねパークチケット欲しいっていう人ができなくなってて、その巻き込み巻き添えが本当かわいそうだし、今でも繋がらないってこれありえないでしょ。この1ヶ月先まで用意ドンで受けるっていうのもね大丈夫かよってこの発表を見た瞬間に心配だったんですけど、ほら見ろって感じで、もうちょっと段階的にやるとか、できないのにやるっていうのはおかしくないですか。ちょっとなので本当これなんとかしてほしい。ちょっとこれ言葉きついけどもう呆れたな、これ今回は1ヶ月も先大丈夫かよと思ったら全然大丈夫じゃないっていうね、ほんとがっかりというか、できっこねえだろそんなのと思ったら、ほら見ろやっぱりできねえじゃんってちょっと思っちゃいましたね。すいません、ちょっと最後換気になっちゃってごめんなさい。はい、なんですけども今日の動画以上です。でもこれ誰かが言わないことにはやっぱダメなので、ちょっと自分もちょっと心苦しいけどちょっと今回言わせてもらいました。はい、こんな感じでですね、ちょっと日を改めてですね、まあ来月の中旬下旬ぐらいにはそのガストンレストランも、あと僕が行きたかったレストランもまあ落ち着くと思うので、まあ空いてるところ、この予約取れるところにまあ行こうと思ってます。まあ先着は仕方ないからね。なんだけどもこのサイト繋がらないイライラはほんとなんとかしてほしいと思いました。あと関係ない人の巻き込まれてほんと申し訳ないしかわいそうだなと思いました。はい、今回以上です。皆さん何か言いたいこととかですね、あとなんか僕が見逃してることとか勘違いとかありましたらぜひコメントください。はい、今日の動画は以上です。じゃあねー。